ってないよ。例えばハッピーエンドより甘くて高価なデザートより君がいいんだよ。二つの傘より愛がさちょっと冷たいけど、愛するための代償ならいくらでもどうぞ。ただずっとそばにいたいねえ旅の口癖もない二人ぼっちの世界でずっと最後の花火を入れてフィナーレを飾って奇跡の冬恋に落ちて旅も離さないで味気ない世界も悪くないでどんなに恋をしてて出会えないよきっと終わりのない幸せにキスをしよう。いつか今日を忘れても君がいいんだよ。